よろしくお願いします。お願いします。今日は野口くんいないんだけど、はい、自分たちがやってるこのシントリロジーでいろんなものを食べたりしてる中で味についてね、みんなでいろいろ話し合ってきましたけど、はい、その味覚とね嗅覚、鼻、匂い、はい、でそれについてちょっと医学的な観点とトレーニングするっていうで、この味覚と嗅覚をトレーニングすることって皆さんが一番身近に感じるところでいうとダイエットとかそういったものにもすごく結構直結してくる、そういうところなので味覚嗅覚を今日そういうお話をしていきましょうっていうことで、はい、シントリロジーです。40代50代の健康を心と体とスパイスのスペシャリストが食事や料理をメインに配信しているチャンネルです。お気軽に楽しんでください。最初に味覚とか嗅覚っていうのが我々じゃどんな感じな状態なのかっていうのね、遊びなんだけど、これじゃあ井上ちょっと2つの種類のゼリーがあります。両方とも白桃ゼリー、桃ゼリー、白桃ゼリー、一つがコンビニで売ってるようなコンビニのゼリー、そうセブンイレブンさんの扱ってる白桃ゼリー、でもう一個が千疋屋高級な白桃ゼリー、これを食べ比べてどっちがどっちかなっていうのを当てましょうと、で私は実は知ってます、でこれ一つ言っとくと結構本当に難しいです。セブンイレブンさんとかコンビニのこういった技術って舐めちゃいけない、本当に美味しく作るから、でも絶対に分かりたいよね、多分質感とかもちょっと全然違うというか、見た目は色の濃さがちょっと違うよね。こっちの方が濃いぐらいで、でもあとは分からないな。ちょっと食べてみましょう。はい、じゃあ茶色の方からいただきます。食べてみましょう。これ全部食べていいの？全部食べていいよ。どちらかというとなんか好みな感じになるよね。確かに。例えばどっちが好きかみたいな、この食感とか、甘さの濃さというか。このベージュの方もいただきます。こっちの方がちょっと硬いね。はい。じゃあ井上さんこれ、こっちの白い方と茶色い方、どっちが千疋屋さんでどっちがコンビニのだと思いますか？私の感覚はこの白が千疋屋さん、茶色がセブンイレブンさんです。それは何でしょうね。より千疋屋さんの方が、まだわかんないよ。私の中では果物の桃の感じがナチュラルにあったのと、後味がすっきりしてる感じでした。でセブンイレブンさんはちょっとその桃の味が若干人工的な作られた桃感がありましたって感じがした。間違いなく白が千疋屋さんだと思ってます。本当？はい。間違いない？間違いないと思う。正解です。やったすごい。よかったね。これチャンネルやっててね、なんか2人で外したりしてたらね、恥ずかしいお話なんだけど、こうやってこういうことをちょっとするだけでも味とかに関してとか、あと匂いもそうなんだけど、言語化するっていうね、そういったものっていうのもトレーニングの中にね一つ入っていますので、こう食べたものに対してどういう味だったか、嗅いだものに対してどういう香りだったかっていうのをちょっとこう言葉にするっていうのはすごくいいこと。はい、じゃあ次のページいきましょう。はい、もうこの間も出てきた図、復習も兼ねてなんですけれども、この前にやった五感で書いてある青い部分と、黄色い部分書いてある基礎感覚っていう、触覚っていうのがね、この青と黄色両方とも被るんですけれど、この7つの感覚があることによって自己所有感覚っていうかね、私が私であるっていう感覚が生まれる。自己所有感覚がしっかりしていれば慢性疼痛とかもそんなに起きない、強い体が手に入れられるよってことで、この中でね、下に線引いてありますけれども、今日やる嗅覚、味覚、この辺ももちろん正しく機能していないといけない。で特にこう味覚ってこれ美味しいな、
なんかまずいなみたいなちょっとこう楽しい感覚っていうのかな、他の感覚と違って、はい、思考的な感覚っていうか、なんだけれども実はこの味覚っていうのはやっぱり他の感覚と一緒で実は種の生存に、命に関わるっていうかね、はい、そういう感覚器、で逆に言うと他の感覚器よりもよりひょっとしたらそういうのが強いかもしれない。何をやってるかというとベロに味覚って修練されてるけれども、はい、本当は全身に人間の体も腸にもある、味覚がある。腸に味覚があるの？食道にもある。食道にもある、で例えば変なもの入ってきたらおえって絶対戻しちゃうし、腸も味を感じててその情報を脳に送ってる。そういうことをやってる。で基本的にじゃあ次のページ行こうか、はい、味覚の起源って書いてあるけれども、もともとベロで何をやってるかっていうと、ここにも書いてあるけれども栄養なものは取り入れるし、毒なものを排除しますよみたいな、はい、それがベロの役割というか。でもともとこの味覚の原型ってこの図にも書いてありますけれども、これはもう本当35億年ぐらい前の単細胞生物の時代からこの味覚っていうものっていうのはありました。これはこの単細胞生物体全体がこう味覚みたいになってて美味しいとかまずいを感じるのではなくて、全身で周りの化学物質っていうのかな、それを感じて体内に取り込むのか、またその化学物質はいらないもの余計なものだなと思ってそこの場所から逃げるのか、その環境とかあとはこう取り込む取り込まない栄養価みたいなそういう情報っていうのを全身で感じてたっていうのがもともとの味覚で、我々はこの単細胞生物とは違って聞いたことあるかな、味蕾っていう言葉、味を感じる細胞、それがベロに修練されているんだけれども、ベロで識別をしている、でそれが味となって感じているっていうのが食べ物の美味しさの答え、でさっきも言ったけれども人間も全身に内臓の方にも味蕾っていうのがあって、食道で変なものが入ってきたら反射して吐き出そうとするし、腸でも味の情報がインプットされて、迷走神経を介して脳にインプットされる。だから腸内環境っていうのもすごく、味覚トレーニングには実は大切になってきます。腸の健康が大事ってよく言いますもんね。そう、味にも関係してくる。味覚のトレーニングにもやっぱ腸内環境は関係してきます。なるほど。というお話。じゃあ次のページ行きましょう。なんか猫が餌を食べてる写真になりますけれども、猫はここに写真に出てるけどメロンとか甘いものをね食べません。確かに。でなんていうの、猫は甘いっていうものを感じる味蕾がないから、そうだから食べないんだけれども、逆に言うとメロンに甘い味があるわけじゃなくて、我々には甘いって感じる味蕾を持っている、だから主役は我々で、メロンじゃない、メロンに味があるわけじゃない、なるほど、我々が甘いっていう感じる味蕾を持っていますっていうのが味の答え。主体が我々だから、その甘さに対する感受性っていうのかな、すごくこう敏感になれれば我々もすごい甘いものとかっていうのは欲さなくなるよっていう、それが今回の味覚トレーニング。食べ物を我慢するダイエットとかじゃなくて、味覚をトレーニングすることによって、その甘すぎるものとか、脂っこすぎるものっていうのがなんか欲しくないなっていう感覚に上手にやっていけばなりますっていう、そういうお話。食べたいのを無理に我慢するというわけではなくて、その手前の舌の感覚を鋭くして不要なものはいらない感覚にしていくっていう、なるほど、そういうお話です。次のページいきましょう。基本ゴミっていうのかなこれ。ゴミ。
味覚の基本、基本は5味、5つの味の種類、はい、ここに書いてあります。左から甘み、これエネルギー源って書いてあるよね。で、うまみっていうのはタンパク質だね、主にね。体を作るもの。はい。で、塩味。はい。これはミネラルとかね、体液のバランスにすごく関係してきます。酸味。腐敗の警告って書いてあるのか。腐ってるかどうか。そういうものって結構酸味に感じる。で、苦味。で、この5つ。はい。で、これ面白いのが、1900年の頭ぐらいまでは4味って言われてて、うまみがなかったの。うまみっていうのは、その1900年ぐらいに池田菊苗さんって人らしいんだけど、そう、日本人で、昆布の出汁のうまみの、グルタミン酸なんだけど、これを第5の味としてで提唱して、ただ同時期にフランスでもやっぱりちょうど同じ頃なんだけれども、やっぱフランスってね、料理の国って言われる、そういうシェフとか生理学者がこの4味では説明できないものとして、なんかその向こうでもやっぱこう出汁としてね、っていう感じでうまみは発見はしていた。ただそういうのはね、ちゃんとこうやっぱりこれで言語化したりとか、そういう研究したりしてそう出したのが最初日本人だったから、それでここでも英語でね、うまみってこれだけローマ字英語、うまみはそう海外でもうまみ。そうなんですね。そう、ちょっと嬉しい。面白い。うまみ。次のページ行こうか。はい。うまみについてなんだけど、この間なんだっけ。カレーの回で。カレーの回でキノコとトマトとあとお肉の全部のね、うまみが掛け合わさってるっていう、これに書いてありますけれども、野菜系のうまみっていうのはグルタミン酸、動物系のうまみっていうか、そうだしみたいな感じだけれども、そう動物系のうまみっていうのはイノシン酸、で、キノコ系のうまみっていうのはグアニル酸、このうまみっていうのは、掛け合わせるとこう味が倍増するよっていうね、これはね、これはだけども本当に1960年とかそれぐらいにやっぱこれも日本人が発見したのかな。科学的になんか数値で証明されてるんですね。そう、数値で証明されてて、特にこれ全部掛け合わすといいんだけど、特にこう効率的なのがグルタミン酸×イノシン酸。野菜とお肉。そう、昆布だしとかつおだしを一緒にするみたいな。これでうまみが一応8倍になるよ。8倍ね、それがどういう数字か自分もねわからないというかあれですけれども、そう8倍になる。じゃあ次のページいきましょうか。味蕾っていうのってこの10日から14日で全部入れ替わる。2週間で変わる。そうで、人間の体って例えばこう筋肉とかも8周とかね、いろんなこう部位によってこう細胞がこう入れ替わってくっていう、それぐらい日数かかるものなんだけど、味蕾って多分この人間の体の中で一番こう早く入れ替わるんじゃないかな。2週間で入れ替わるから。そうだから逆に言うとやっぱりそれだけ味覚っていう感覚っていうのは生存を維持するためにすごくやっぱり一番と言っていいほど大切な感覚器なのかもしれない。こう新鮮にこう味というのか、舌をしっかりさせといて、この体に入れるもの、除外するものっていうのはね、やっぱ命に関わるから、っていう感じでやっぱりこう早く入れ替わるよっていうね、ターンオーバーが早いというふうに言われています。最初の話で言っていた、ダイエットの成功させる秘訣っていうのは、もしかしたらその最初の2週間でちゃんと味の感覚を変えれば成功しやすくなるのかな。そうかもしれない。そうだよね。だダイエットの前に味覚トレーニングってそんなにこう辛いことじゃないから。2週間だったらね。こっちの右の図にも書いてあるけれども、出汁とかをうまく組み合わせると、これ真ん中が減塩した時の満足度。左が通常の
食べて美味しかったっていう満足、はい、それを減塩すると、はい、やっぱこの満足度っていうのは半減ぐらいするんだけど、なんかわかる気がする、で減塩して同じぐらい減塩しててもうまみ成分の、はい、多分こう、出汁なのかそういったものを加えて作ったものは全然満足度は変わらないっていうね、ほとんどね 3-4% ぐらいしかそう変わらないですね。でうまみ成分があれば減塩されている食事でも満足感が高いからこれもちょっとしたこうダイエットの秘訣なのかなっていうね。なるほど、あと左にも書いてあるけれども唾液の分泌にもうまみ成分というのは大きく関与している。で唾液ってやっぱしっかりあった方が味覚って敏感なのね。そうなんですね。そうで分かりやすく言うと、年取ってくると、やっぱ唾液が出づらくなったりとか、体の水分量下がるから、ね唾液出づらいんだけど、そうすると年取ってくるとやっぱ味覚ってだんだん落ちてくる。でじゃあ次のページいきましょう。さっき基本の5味5味って言ったけど、この油味っていうのが脂身っていうのかね。最近、聞きますね、注目されてるというか、これも味覚のうちの一つでしょっていうふうに言われています。第6の味覚って言われてて、いわゆるこう動物の脂、お肉の脂みたいな味、これってもともとやっぱ人間が、ホモ・サピエンスの時代っていうのかな、生きていくためにサバンナで強い動物たちがいるから、穴ぼこに入ってひっそりと生活してるわけですよ。で食べるものといったら、死んだ動物の骨髄とかを石を使って割って食べてた。その骨髄って脳もそうなんだけど、あれ油分なんですよ。なんか、ジュレみたいなイメージがあります。そう、あれプルンとした油なんだけど、そういうのを食べて生きてきてるから、我々のもう遺伝子的にやっぱこれは必要というか、必要で好きっていう油味。さっき未来のお話ししたけれども、甘いっていうのは甘いを感じる未来が味を感じさせてくれる。うまみもうまみを感じる未来がある。でこの脂身も脂身を感じる未来がこの美味しさを感じるんだけど、脂身の場合だけ脂身以外にうまみの未来も甘みの未来も、油ってなんかちょっと甘い感じするじゃん。しますね。でうまみの未来も全部が反応するっていうか、全部で脂身を感じれる。脂身の中に5つの味の要素が入っている。脂身の中にうまみの要素と甘みの要素が入っている。うまみと甘みが入っている。そう。だから脂身っていうのは非常にみんな大好き、実は。ね、だんだん年取ってきてね、俺らあんまりちょっと用なくなったなってあるけれども、ドイツとかの実験では子供が一番給食で好むのは脂身の味覚だ。揚げ物とかね、そういうのが油味。結構だけどこれね、これにいっぱい反応してたら危険というか、ダイエットには危険なのかもしれないよね。もうこの脂身もその第6の味として定着はしてるんですか？定着はしてます。なのでちょっと新しく表を次のページに作りました。6個になってますね。6個になりました。脂身、ファットテイストがね、増えました。あと一つ、味覚に順位をつけるってわけじゃないんだけれども、一番敏感にこう人間が反応するものっていうのかな、感受性が高いっていうか、伝達のスピードが速いものって何だか分かりますか？一番速いもの？はい。なんだろうな、甘みかな。なんか一番必要っぽいもんね。なんか自分がいっぱい食べちゃうから。なるほど、なるほど。順番があって、実は塩味が一番。塩味、酸味、旨味ぐらいの。甘みっていうのは比較的なんだろう、新しく覚えてきた味だから、もともとじゃあなんで、じゃあ何、塩味ってそんなに古い時代から知ってるのっていうふうに感じるかもしれないけど、我々のこの生物の起源ってもともと海の中にいたよね。で魚さんってこう川側で泳ぐ、汽水域でね、泳ぐお魚さんと、あとはこう海水域で泳ぐお魚さん、その生物の種類によって
海水でなきゃ生きていけない体の構造の人、海水だと逆に生きられないお魚さんとかって、そういったものが体の未来で塩分濃度を感じ取って、あ、もうちょっと海の方行かなきゃ、もうちょっと川の方行かなきゃ、そういう感じでこう生き抜いてきたから、塩味っていうのは一番感じやすいというか、一番昔からそこを感じないと生きてこれなかったから、超重要な感覚だったってことですね。感覚だってこと、一番反応しやすい。なるほど。次に、実は酸味で、酸味ってここの図では腐敗がうんぬんって書いてあって、毒を入れないよっていうことっていうのもあるんだけど、さっき言ったちょっと一回次のページ行こうか。これはね、何を表しているかっていうと、お魚の絵がね、難しい、いっぱい出てるけれども、要するに浅いところに住んでる生き物、深いところに住んでる生き物っていうね、一番右に生き物の絵が描いてあるんだけど、あとは一番左側に pH って書いてある。要するにpH っていうのが高いとアルカリ性なんだけど、浅いところっていうのは光が入ってくるから海藻とかが光合成を起こしてCO2 の量が多い、で酸素が若干少ないみたいな感じ、細かいこと割愛するけれども、分かりやすく言うと浅いところっていうのは二酸化炭素量が多いため、アルカリ性が強い。でどんどん深いところに行くと、酸性に傾くと、でそれによってそこの環境を好む動物たちがやっぱ変わってくるのね。浅いお魚と深い魚がいるんですね。要するにそこで自分にとってね、有益な餌があるぞっていうところに行こうとするし、逆に自分のことを食べようとするお魚からは避けようとするっていうね、そういったのもあるし、酸性、酸味をもやっぱこう体で感じて、あ、もうちょっと深いところ行かなきゃ、もうちょっと浅いところに行かなきゃみたいな感じで、海の時代から生き抜いてきたから、この酸味っていうのも伝達速度は結構速く感じるっていう風になってます。でその後にね、腐敗のものはいらないみたいな感じで、酸味もどんどん学習はされていくんだけど、もともとは環境の判断のために覚えていった味の感覚です。お魚さんの。じゃあもう一個、2つスライドを飛ばして面白いナマズさんのお話なんだけど、これはやっぱこうお魚さん時代のお話で、今のところさっきは味覚の感じでもお話ししたけども、嗅覚のお話で、魚って海の中で、海の中って結局目は見えないじゃん、ぼんやりしてるから、魚って聴覚、音の振動と、あとは鼻の嗅覚で誰がいるなとか、聴覚は距離感を測ってるのかな、他の動物との水の振動で、結局鼓膜っていうのが水の振動を感じて、その100メートル先ぐらいにこんぐらいでかいやつがいるぞみたいな、そういったものを聴覚で感じて、嗅覚では魚がこうエラから鱗のかけらとか、そういったものってタンパク質になるんだけど、タンパク質の匂いっていうのを魚は鼻で感じている。すごい精度ですね。そうだから魚って鼻はいい、でどれぐらい遠くにいるのかっていうのは聴覚、誰がいるのかっていうのは嗅覚で、遠くの情報を嗅覚で探ってた。他にここに出てるけど、ナマズなんかっていうのは、こう海底にお腹をひっつけて、お腹が人間でいうとベロみたいになってる。この砂の下にいる魚の味をお腹で感じ取る。すごいでしょどういうこと？味覚っていうのか、嗅覚にも近いのか、お腹を海底につけて、この砂の下にいるお魚の味を感じ取って、あ、誰がいるなっていうのを判断して、それでこのひげでつっついて海底に水の砂の中から海のところにおびき出して、それをパクッと食べる。
じゃあ食べる前からなんとなく味を感じるを感じて、へえ面白い、ね、面白い、これは魚のやっぱ味覚で魚は全身が未来ですよっていうね、はい、そんなお話。へえ不思議ですね、はい、じゃあ次のページいきましょう。今は魚の嗅覚と味覚のお話したけど、人間の嗅覚と味覚で、人間ってやっぱりこう嗅覚味覚ってもう本当にこれワンセットというか、鼻が詰まってると味感じないよね。感じないです、自分も一回こうコロナになった時に、コロナって結局嗅覚障害って言ってね、鼻のこう上の方にある細胞とかがやられちゃったりするから、そう嗅覚がやられて、それでなんかコロナになった人は味がしないって言うんだけど、結局あれは嗅覚障害なんじゃないかなっていうふうに言われている。で魚の時代は遠くにいるものは嗅覚、近くにいるものは味覚で判断してたんだけど、人間は近くも遠くも全部近くのものをこの嗅覚と味覚で判断をしていますよっていう。味覚って基本こう5味って書いてあるけど、6味、さっき言った6個の味だけど、嗅覚っていうのは数千から数万種類ある。ここにもなんかこうフローラル、花っぽい匂い、フルーティー、果物っぽいとかね、いろいろなこと書いてあるけれども、味覚6個に対して、肌の方がいろんなすごく敏感に、嗅覚が働いてないと、味覚っていうのが、感じないんだけど、さっきちょっと味食べ比べたけど、今度は千疋屋さんのいろんな種類のゼリーを、ちょっと何の味か、当てっこしましょうか。これは鼻を使ってもいいからね、ちょっと食べ比べて、さすがにこれは多分鼻使えばね、自分も分かんないけどやってみましょう。よし、じゃあね、ちょっと次のページいきましょうか。味覚とこの嗅覚がどういうルートをたどって脳みその方に情報としていくのかっていうね、ちょっと難しいお話だから、もうすごくなんかこう簡単に書いてあるんだけど、赤く書いてあるのが味覚、で青く書いてあるのが嗅覚、で味覚って書いてあるのはここに図の脳みその真ん中に視床って書いてあるけれども、最初にこの視床っていうところに入ってから、その後にこの赤く脳の下の方に赤く海馬扁桃体って書いてあるけれども、視床を介して海馬扁桃体に行きます。で嗅覚っていうのは視床を介さないで直接海馬扁桃体っていうところに行きますっていうね、そういうことが書いてあるんだけれども、次のページ、見てみようか。海馬扁桃体って書いてある、ここね、何をしてるかっていうところかっていうと、ここは記憶に関係するところっていうのかな。扁桃体っていうところで好きか嫌いかみたいな情報に感じて、海馬ってところは記憶にすごく関係すると。で結局鼻っていうのは視床を介さずに結構ダイレクトに扁桃体海馬とかっていう場所に行くから、匂い嗅ぐと、自分も例えばこういう今日みたいな雨の日のアスファルトの匂い嗅ぐと、なんかこう雨の日に起こった出来事エピソードみたいなのがわーって頭の中によぎる。ありますね。あるよね、そういうのってね。例えば好きな人の香水の匂い嗅ぐとそこの記憶に一気に蘇るとかね、そういう感じとかって、食べ物の匂いとかでもそうだし、それがね、そういったのっていうのは視床を介さずにこの海馬とかの方に直接嗅覚がボンといくから、っていうそういうお話。でこの右側に大脳核基底大脳皮質基底核回路って書いてあって、これも難しく書いてあるけれども、味覚のお話になるんだけれども、この扁桃体とか海馬とかに貯められた情報っていうのは、次に入ってきた時にまた同じものが入ってきた時に大脳皮質基底核回路っていう経路をたどって、結局簡単に言うとこの経路をたどって、あ、これ前食べたことある、美味しかった、食べようとか、あ、これやばいやつだ、逃げようみたいな、そういったものが、こういうのって行動の強化学習って言われるんだけれども、
味でもやっぱりこういう行動の強化学習っていうのが、こういう大脳皮質基底核回路っていうのを介して行われている。今までの食事のその経験によって、もっと食べたいって感じたり、もう食べたくないって感じたりみたいなことが起こる。そう一回もうなんか覚えちゃった味はずっと繰り返されちゃうみたいな、悪い言い方すると、ね、例えばああいうこうマクドナルドみたいなああいうものってやっぱりいつになっても食べたいとか、そういったものってああいうのってこう子どもの時に結構早い段階でこの刷り込まされちゃうっていうかね、こういう行動の強化、まさにこの図みたいな感じのことが起こってる。ただ、ね、それは悪い例でもないけれども、ね、そうこれ結局こう生物が、ね、生存競争に勝つために、そう必ずどの魚でも、この大脳皮質基底核回路が、あんな小さい脳みそだけれどもちゃんとこれが起こってるよっていうのは言われてる。あともう一個だけ嗅覚の面白いお話で、次のページ行きましょう。またちょっと難しい言葉で書いてあるんだけど、MOS と AOS って言って、匂いには大雑把に言うとこの2つの系統の匂いの種類があるよっていうね。MOS っていうのは嗅覚系って書いてあるけど、いわゆる普通の匂い、コーヒーの匂いとか、こう花の匂いとか、スパイスの香りとか、いわゆるそういう匂いで、もう一つの AOS っていうのはここに副嗅覚系って書いてあるけれども、フェロモンって言って、人間の汗とか皮脂から出る化学物質的ななんか匂いっていうのかな、体臭みたいな感じにも感じるけれども、この2種類の匂いも、さっきの味覚と嗅覚のお話じゃないけれども、ここではちょっとね細かいことは割愛するけれども、脳の中にこうインプットされる場所っていうのかな、順番がちょっと違う。で特にこの副嗅覚系 AOS っていう方っていうのは、じゃあ次のページ行きましょうか。人間の本能的な行動に作用する。本能的な行動って、ここに4つ書いてあります。これは生物4大行動とも言われるんだけど、人間っていうか生物の本能的な行動、これからも出てくるかもしれないからちょっと覚えてほしいんだけど、語呂合い的にも覚えやすいんで、接触繁殖闘争逃避って言われてる。接触繁殖闘争逃避、そう、これが本能的な行動、食べること、あと種の生存させるためにこう子供を作ることみたいな、繁殖、闘争戦う、もしくは捕食者から逃げる、これはもう人間もそうなんだけど、嗅覚はとにかく副嗅覚系ってさっき言った AOS は、この4大行動にダイレクトに関係している。そう体臭とかそういったのとかもこう接触繁殖闘争逃避にすごくこう関わってくる、ね、そういうトリガーになってるから、嗅覚っていうのもねむちゃくちゃ大切で、鼻が詰まってるって本当に直した方がいいこと。味覚も阻害されるし、種の存続にも関係する、こういったことにも嗅覚はやっぱ関連するから、鼻はちゃんと鍛えておきましょう。なんかこの4つの行動ってすごいその原始的な行動というか感覚だと思うんですけど、原始的な感覚です。そうですよね。それがその嗅覚が良くないと、その直感的な部分とか原始的な部分の性能が落ちてしまう、落ちちゃうってことですよね。それ怖いですね。危ないことがあっても逃げないみたいなことにつながっていくようなことですね。ひょっとしたらこう地震とか感じても逃げなきゃって感じるのが嗅覚がやられてるだけで、ひょっとしたら遅いのかもしれないよね。なんとも言えないけれども、じゃあちょっと次のページ行きましょう。前半の最後のスライドになります。嗅覚をトレーニングしよう。で嗅覚のトレーニングってこういった匂いのエッセンシャルオイルみたいなのを自分で嗅いで、あ、これは
何の匂いだとかね、こう区別をつけるみたいはいな、そういったものをここに書いてあります。実践ステップに1日2回朝と夜になんかそのエッセンシャルオイルみたいな匂いを嗅いで、なんか自分の中で区別できてるかなみたいな感じの確認をしたり、する、これが嗅覚トレーニング。同じ匂いでいいんですか？毎日同じ匂いでもいいけど、やっぱりちょこちょことこう変えてった方がもちろんね、いろんな感覚、いろんなこう感受性っていうのを作れるから、やっぱりいろんな種類のものをたまにこう変えてやってあげたりとか、あとさっきも言ったけど、なんか言語化できるとね、言語化自分の中で、言葉にしてっていうのはいろんな意味での脳みそのトレーニングにもなるからね、いいことだと思う。これはじゃあ例えば、うちだと私の生活だと朝、コーヒーをよく飲むので、飲む時にちょっとしっかりコーヒーの匂いを感じて飲んだり、ミントを植えてるんですけど、ミントに水やる時に匂いも感じながら、五感を使ってちょっとその生活を意識的にするみたいなことでもトレーニングになりますか？なります。その意識が強い強くないだけでもだいぶ違うのかもしれないよね。確かに、よくね、匂いに私敏感でとかっていう人いるけれども、あながち悪いことじゃないというか、敏感というかね、匂いに対してなんかこういろんなこう感受性をそっちに向けてるんじゃないのかな、多分無意識的に。ただ、匂いに敏感でっていう言葉を使うときに、ネガティブな使い方をするケースがあるなと思っていて、確かにそういう時ってそのネガティブな匂いに反応する感覚だけ強いのか、それともそういう人も実はそのいい匂いにもすごく反応しているのか。いや、いい匂いにも反応してると思うよ。それはじゃあもう味覚が嗅覚が強いといろんな匂いを全部こう感じられている状態ってことですか？そうです。なるほど。はい、わかりました。はい、じゃあ前半はねこれぐらいになりますけれども、じゃあちょっと嗅覚のトレーニングと味覚のトレーニングになるのか、ちょっとね千匹屋さんのドキドキここまで。これどうしようか。普通に美味しく食べようか。それでもせっかくだからうちやってみようか。チャレンジしたいです。チャレンジしてみましょう。じゃあちょっとね、一回前半はこれぐらいにして、じゃあどうもありがとうございました。目から鱗でした。ありがとうございます。ありがとうございます。